万博。はい、皆さんこんにちは、かえでです。そして岩本です。お願いします。お願いします。はい、本日はあさみゴルフクラブに来ております。今回ですね、ウームゴルフの5周年を記念したこの企画なんですけれども、はい、今回2本目ということで、はい、ぜひね、皆さん1本目から見てほしい理由があります。はい、なんでかと言いますと、今回、岩本コーチのオフラインレッスン会が当たるプレゼントを用意しているんですけれども、概要欄の方のリンクからパズルというサイトに飛んでいただきまして、アカウントを作成していただきます。そうしますと応募券をカードダウンロードできますので、そちらを3枚集めていただきたいんですね。はい、今回2本目の動画なんですけれども、前回も今回もそして次回3本の動画全部でリンクから飛んでいただいてダウンロードしていただくと応募完了になりますので、ぜひ皆さん、ね、せっかく岩本コーチのレッスンが当たっちゃう機会ですので、ダウンロードして応募してください。はい、お待ちしております。じゃあ2本目となる、はい、岩本コーチのウームゴルフ万博、今回の動画は何でしょうか。はい、今回の動画はですね、タイトルが、この正解が分かる人はアイアンをしっかり打てて球が上がりますということで、こちら96万再生。おー、すごーい。はい、この正解ってどの正解って話なんですけど、こちらですね、サムネイルがこうフェースが被ってるのと、はい、ちょっと開いてるっていうので、はい、まあ、これも結構そうですね、アマチュアの悩みというか、あるあるで、はい、まあ、この動画出てた時はまだ楓ちゃんも全然初心者というか、はい、はい、あんまりお上手ではなかったという。そうですね。基本はここでフェースをまっすぐにして、はい、少し左のももぐらいまで合わせてあげる。これ7番ですよね。あれ7番、こっちが7番か、うん、すごい真ん中だと思ってたんで、スイングも大変変わっているんではないでしょうか。はい、いるんではないでしょうか。初心者ぐらいあれで、最初って絶対やっぱ球捕まんないので、はい、フェースをすごい被せて、はい、打ったりっていうこともあると思うんですけど、はい、逆に言うと開いて打っていい人とかいるのとか、うんうん、じゃあ全員かぶせていいの、うん、とかっていうのを岩本コーチにどうなんですかって聞いた回だったと思うんですけど、はいはい、こちらの動画もそうですね、96万再生されて大反響ということなんですけど、すごい、はい、僕も未だにスライスが出たりすると、あれなんかフェース開いてんのかなとか、これちょっと閉じてみよう、うん、あ、やっぱ左行っちゃうな、うん、あ、よくわかんないみたいな。本当にこれってゴルフはずっと悩むところだと思うんですけど、はい、一人でやってるとやっぱ、はい、ね、加減が分かんなくなっちゃいますね。はい、はい、なので改めて、はい、まあ、ここの岩本コーチなりの見解というか、はい、はい、改めてこのフェースをかぶせるかぶせない問題みたいなことを解説していただけると、はい、よろしくお願いします。お願いします。お願いします。はい、では改めて岩本コーチ解説をお願いします。はい、そもそもこのアイアンっていうのは、はい、まあ、ゼロがここまっすぐだったとしたら、ゼロよりもちょっと右に傾けてクラブ離します、はい、そうするとこっちに、はい、で今度ゼロよりもちょっとでもね、このゼロよりも右に傾いた時ってすぐにくるんってなるんですけど、はい、ちょっと後でやってほしいんですけど、はい、ゼロにもほんのちょっとこっちに右に傾いたと同じぐらい の角度で離しても、はい、あんまりならない。あ、やっぱ右に倒れやすい。ちょっと遅い。そう、はい、っていうのは何かって言ったら、こっちの方が、うん、右の、後ろ側の方がほんの少しだけ重いので、はい、かぶるっていう動きが、うん、あんまりしにくくっていうか、こっちの方が開く動きの方がしやすいくらい、はいはい、だから振っていくからね。はい、なのでこっちもこっちも動きやすいように、逆に言うとクラブの動く、邪魔をしないっていうのがスイングではとっても大切になってきます。はい、はい、でそこまで聞くと、うん、あれじゃあなんかかぶしておいた方がいいんじゃないかって思うんですけど。思いますね、はい、思いました。はい、だってちょっとでもこうなったらもうパッて開いちゃうから、開いちゃうから、それにボールの衝撃もあるし、そうなの。じゃあ正解は正解は正解も、言っていきたいんだけれども、その前に、はい、まず、はい、このフェースの向きっていうのはグリップ、まず一つにグリップがとても関係していきます、はい、あともう一つは構えた時のボールの位置、はい、ボールの位置、ヘッドとボールの位置プラスアルファグリップの
位置です、はい、に応じて全然こう関係性が変わってきます。なので、はい、閉じたり開いたりっていう回答がこの人はこっちの方がいいかもねとか、うんうん、こっちの人はちょっと閉じた方がいいかもねっていう風に変わってくることもある。人によってちょっと変わってきちゃうんですね。ちょっと変わってくる。分かりました。クラブと同じでスイングって直すの時間かかるじゃないですか、はい、であればスイングをこうな長時間崩れるほど直すんであれば、うん、ちょっとぐらいそのクラブの性能を利用してあげて、微調整っていうのは私は OK だと思ってます。はい、はい、まずグリップ、はい、グリップで、まあ、大体皆さんグリップするときってここでこうやって握っちゃうと思うんだけども、はい、実際には分かりやすいのは、手をこう広げたときにフェースが向こうね、はい、正面に向くようにして、はい、握手します。握手します、はい、握手したときに 左の人差し指と小指のこの付け根、はい、この2点でクラブを上げちゃいます。これがちょっと難しいので、はい、こっちで説明すると人差し指と、はい、ここの小指の付け根、ちょうど小指の付け根とこの手のひらの間ぐらいに、はい、グリップが斜めに来るようにします、はい、そしたら正面から見ると真っ平らだと上がらないです、うんうんうん、ほんの少しちょっとこう横にこうする形で来ると、はい、テコの原理でここが軸になってクラブが上がってきます、うんうんはい、この動きをここでやってほしいんですね。体の右横で、はい、で右横で手のひらを腕を伸ばした状態、はい、ここで正面にぐーんって戻してみてください。そうすると私のフェースどこに向いてますか。かぶってる。若干、はい、かぶってる。若干フェースじゃなくて、うん、ソールの部分、ソールのど真ん中がまっすぐになってて、その分フェースはちょっとだけかぶってます。かぶってね、でもこうやって何回も振っても不動、何にも動かないと、うん、右に倒れていかないですね。いかない、はい、でもこの時ほんのちょっとだけかぶった感じに見えると思う、うん、かぶってます。でこれなんでここでしてもらうかっていうと、はい、この移動していくこう横から移動していくこうインパクトに近いところにこうやってくると、ちょっとこのヘッドの重さ、慣性モーメントで、はい、ちょっとこう一番いい位置に来ているので、その位置がちょうど少しかぶったところ。へえ、こうでしょ、はい、握手、握手、はい、で人差し指とこの小指でグッ、はいはい、この時こっちね、はい、でこの状態で戻してくる、はい、あ、かぶってるって結構ここの状態、はい、で少しスーッと上げて戻してくる。おー、いいんじゃない。これはでもかぶってます。かなり、ね、かなりかぶってるよね。かなりかぶってます。左に飛んでいきそう、うん、でもこれがでそこまで OK、はい、そこまで OK、はい、そしたらこのかぶった状態のところで、はい、なんでここでしてほしくないかって言ったらここからが問題で、はい、ここから右がついてくるわけだ、はい、右はこう横から来るよね、はい、そうすると横から見ると左よりも右手の腕の方が上に来るよね、はい、ここで構えてるから、はい、そうするとこの位置のまあここで落としはしないよね、はい、落とすとすごいフックになる、うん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 、この位置で右肘をいつものところにしてあげると、はい、元に戻ってない、はい、元に戻ってない。なんでですか。右に少し引っ張られてるんですか。そう、肘をつけた分、そう、肘をつけた分、絶対こうでは落とさないじゃん、はい、このまま行くと突っかかったり、うん、はい、こうしたり微調整が必要だけど、うん、この位置でフェースが若干一番動きやすいとこ来て、はい、真横にしました。例えば左でするんだったら左一本で打つんだったらいいけど、はい、絶対ゴルフ右もつけるわけね、うん、はい、そうするとこれと左と右との関係性がちゃんと理屈に合っていないと動かない。そうするとよく言う左肘が
ゆったりで、この角度も別に下げようとしなくても下がってくるオートマティック。左肘もめちゃくちゃ締まってます。締まってる、はい、でこれは何でかって言ったら、ここから左肘をこうしてここで起点があるわけだから、はい、脇を自分でこうやって締めようとしなくても、ここでもう締める準備ができている、はい、右肘緩んでいる、よしここから叩く振っていく準備ができますよっていうことです。それでも私の中では少しかぶった状態に感じます。感じる、はい、ってことは相当今まで開いてたんだと思う、はい、いつも通りのアドレスっていうか自分のペースの感じで上げてみます。ここでいつも通りにしといてこうやって上げる、うん、めっちゃ開いてる。ああ、でもこれです。これ、うん、自分はこれをまっすぐだと思ってます。あ、じゃあ宮本コーチの手順でもう一回やって、はい、でこうしてこう、うん、かぶって、これどうですか？OKOKOK、いい感じだ。この時に少し楓ちゃんの、はい、真ん中がちょっとだけ左に行ってますよね。その時にスクエアはちょうどいい。なぜならそっかそっかインパクトハンドファーストだから、はい、うん、ちょっとこうなると、そう、あ、でもこれぐらいハンドファーストにしてもスクエアぐらいですね。スクエアぐらい。あ、でこれがアドレスか、はい、で実際にはここの、はい、次に説明したいのは、はい、グリップ、このど真ん中ど真ん中ど真ん中なのか、はい、インパクトの時にはほんの少しだけこう行くので、うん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 、その時のこの位置があんまりにもハンドファーストにして開きすぎてたら、はい、ね、捕まっていかないよね、はい、だからど真ん中でこうして構えた時、この位置はほんのちょっとだ、ほんのちょっとね、なんか、楓ちゃんが思ってるほんのちょっとだけ、はい、ど真ん中ど真ん中だからちょっとこうかぶって感じると思う、うん、はい、でその位置でちょっとハンドファーストにするとちょうど押せてくる場所なので、この最初のスタートこうしてる人たちっていうのは多分少しかぶった方がいいし、ハンドファーストにしてる人はまっすぐな方がいいし、グリップ位置によるんですね。グリップの位置に寄せてくる。だからまあ座っていくと、ってこう混乱するので、はい、例えばこの位置、例えばこの位置だと絶対開いてくるし、あ、分かりやすい、そこまで大胆に、ここまで来ると絶対開く、はい、だこの位置にこうやってして打つとスタック突っかかってしまうし、はい、だから自分がどこの位置でこうやってすると、はい、一番真ん中の位置に戻ってくるのかなっていうのを、はい、ちょっとやってみてください。じゃあグリップとボールが真ん中の人は少し被ってるが正解なんですね。正解かも。真ん中真ん中真ん中だと思ってましたって1年半前の動画でも私言ってますね。あ、言ってる。言ってます言ってます。すごい真ん中だと思ってたんですけど。そっか。ここをこうしてつけて、これぐらいですね。ボール合わせてちょっとハンドファーストで、うん、あ、ハンドファーストにしてもやっぱ左に感じます。感じる、はい、でもそこだと指導しやすくない、はい、あ、しやすいです。ね、最近こうやってやりたいんですよ、はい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 、指導するときにそれやらなくてもやらなくても良さそう、はい、いきます、はい、行ってみます。おー、7番アイアンのなんか出ていく方向じゃないです。はい、はい、どんな感じ？いつも結構右に飛んでいくことが多いんですけど、はいはい、ちゃんと捕まる感じがする、はい、しましたし、なんだろうな、多分いつもこのフェースが開いちゃってる分、うん、脇も緩かったなっていうのをすごい感じました、うん、今なんていうんですかね、ここしっかりついてるから、うん、被ってる分、うん、こっち側がすごいギュッてなるので、枠が開いてフェースが開いちゃうみたいな感覚がなかったです。ここがなんか一直線で最後までこうボールにインパクトしていく感じっていうんですかね。
おお、めっちゃいい。全然右に来ない。出玉がやっぱ違いますね。左にしっかり。ここで宇多田ヒカルさんの It's Automatic をかけてほしい。勝手に。そう、勝手に。すごい。これぐらいシンプルだったら、はい、なんか構えた時に不安がなく指導、ね。あ、そうですね。指導する時本当に勝手にいけるのと、うん、あとやっぱ全体が私はなんかやっぱ締まって感じます。手でこうテイクバックする感じとかもないので、うん、ずっとここが締まった状態に、はい、勝手になる。すごい。はい、すごい。勝手になる。いつもの自分のアドレスしてみてください。なんかどこが一番やっぱ違うなって感じですね。フェースの感じも。フェースは、まあ、確かに開いてますね、これは。これ開いてますね。うん。開いてる。開いてるし、さらにここから少しこう指導するきっかけが欲しくて、少しこう入るので、はいはいはい、そうすると余計に開くよね。でこのまま多分上がってるので、うん、もうここでもすごい開いて戻ってこない。そう、そうすると多分今楓ちゃんのここでまあ、はい、若干開いてて、うん、開いたとこからバックスイングしようとするとヘッドの重さをもう感じられない。ヘッドが先に行っちゃってるから、ヘッドがすごい軽い感じ、はい、でいくと今度下半身と上半身の連動性が浮いちゃう、うん、そうするとインパクトで押したいのに押せない、はい、っていう感じになってくると。だからそっか、右にも行くし押せないから弱い球で右にも行っちゃうし、行くし、で今度右に行くから突っ込んで自分で迎えに行くし、はい、だからなんかそこでスイングを直すっていうよりも、はい、このグリップとかそういう関係性を直して、うん、今みたいにボールが上がって、ね、飛ぶんだったらこっちの方がシンプルでしょ、はいはい、テイクバックもしやすいですし、なんか、うん、多分ね、スイングもね違います。違う、うん、締まってるで、グリップ大事ですね。グリップ大事だし、このフェースをこうかぶせよう開こうとかじゃないんですね。じゃない、絶対こう なんでしょう自然に動ける場所が絶対見つかる、うん、なんかできちゃうじゃないですか、うん、ちょっとかぶせようとかって、はいはいはい、勝手にこうやってできちゃうけど、はい、それだとやっぱりバランスも少ないし、はい、あーすごい。はい、解説ありがとうございました、はい、これ私の回の動画だったので、はい、わ成長してないじゃんと一瞬思っちゃったんですけど、そんなことない、改めて、はい、うん、解説していただいて、なんかやっぱ自分の中で感じるところがあったので、うん、あるし時期にもよるんだよね、うん、はい、あの心に響く人試験前なので大変響きました、はい、やっぱりこのフェスなんか閉じようとか開こうって考えて、なんかまあ手先でいろいろできちゃうと思うんですけど、うん、一回そのグリップ、うん、見直していただいて、はい、でちゃんとこのアドレスの、はい、グリップと体の距離感とか脇の締まり具合とかも一回チェックしてやってみてください、はい、私もね今宮本コーチに直接教えていただいているので 100% で伝わるんですけれども、はい、画面越しになるとちょっと伝わらないかなという方もいらっしゃると思いますので、はい、コメントで質問も欲しいですし、そんなあなたに冒頭でも説明しましたが概要欄の方からカードを、ね、集めていただくと、はい、宮本コーチのオフラインレッスンが当たりますので、はい、直接聞けちゃいますのでぜひ応募してください。ということで2本やってきましたが、はい、次3本目最後ですね、はいはい、最後もみんな見ていただいてぜひ、ね、あのカード集めてください、はいはい、ということでまた次回の動画もお楽しみに。楽しみに。スノープロ、はい、集めてします。お茶もう一回いきます。集めてします。集めてもう一回いきます。集めかなりで、集めてないね。はい。